はい、ですね、こんな問題考えてみたいと思います。針があります。単純針があって、まあ、単純針 AB ですね。で、真ん中の点が C です。で、曲げ合成が EI。で、針の長さ L ですね。まあ、ここまでよくあるやつ。で、荷重 P と荷重 Q が、働いてますと。で、まあ、この時にですね、点 C に働く曲げモーメントの最大値を求めてくださいっていう問題ですね。で、まあ、最大値求めるんですけど、まあ、P と Q のね、割合とか D によって変わってくるので、まあ、これは最大値じゃなくて、今回影響線を求めなさいっていうふうにしとこうと思います。で、影響線求めてやって、まあ、P、Q、D がね、具体的な値が、決まったら、まあ、それに合わせてですね、最大値が、まあ、いくらになりますよ、みたいなね。まあ、代入してみたら出てくるっていうふうな感じですね。まあ、一般化した問題ですね。を解いてみたいと思います。だからまあ問題は MC の影響性を求めなさいです。で、まあこの問題ね、まあどうやって解くかなんですけど、ですね、P が、まあ P だけが働いている時の MC の影響線と、Q だけが働いている時の MC の影響線をそれぞれ書いてあげます。で、それの、和ですね、合わせてやったものが、P と Q が働いている時の、MC の影響線と、いうことになります。まあだからね、P だけ、Q だけの場合を考えて、影響線出してやって、それを足してやるっていうね、まあそれだけの問題なんですね。ただね、まあこういう問題よく出てくるので、まあ今回ね、これで慣れておくといいかなと思います。で、まあ曲げモーメントの影響線をですね、書くっていうのは、まあしっかり書こうと思えば時間かけれるんですけど、もうめんどくさいから、もうちゃちゃっとやっちゃおう。前回ね、出した値をそのまま使います。横軸 X で L で C ですよと。で、 X って何かっていうと、荷重 P の位置にしましょう。Q でもいいんだけど、まあどっちでもいいんだけどね、最大値求めなさいみたいな問題ではどっちでもいいんだけど、まあ今回は P の位置っていうね、形で書いていきたいと思います。まあこういう三角形になって、値は4分の PL と。これがですね、P だけが働いている時の影響線図になります。で、全く同様に横軸に X 取ってやって、Q だけが働いている時の影響線図を書いてやろうと思うんですが、これ、X っていうのは Q の位置じゃなくて P の位置なんで、ずれるんですよね、これね。P の位置だから、ずれますせと。で、どれだけずれますかっていうと、P と Q の間隔が D ってね、ここで与えられているので、D だけずれます。P が A 点に入ったとき、Q はまだ入ってないんですね。で、P が D の位置まで来たとき、Q が初めて入ってくるわけです。よってですね、D だけ P が入ったとき、初めて影響線に値が入り始めますよと。だからここがスタートです。で、P が C 点に来たときですね、Q はまだ真ん中に来てない。で、さらに D だけ P が進んだときにですね、Q は最大値、まあ、真ん中に来るわけです。だから Q が真ん中に来るのはここってことですね。で、L も一緒。P が L たす D の位置に来たとき、Q が B 点上に来て抜けていくわけだ。なので、基本の形は変わらないんだけど、D だけずれるんだね。こうだね。D だけずれた位置に、
Q の作る Q が点 C に、作用する、作用させるマギョモーメントの影響線図がかけて、これは4分の QL というふうにまあかけるんですね。でこれを合わせてやったものがこの2つの、まあ、荷重がですね移動して抜けていった時の影響線図になります。で足していきましょう。まず x イコール0の時ですけれども、 x イコール0の時は p が作る曲げモーメント0、 q が作る曲げモーメント0なので0ですですね。でせっかくなので4分の pl だけちょっと点線で書こうかな。ここでここを聞いて c 点の時だけこう来ますよというふうに書いておいてやると、D だけ進む間っていうのは、P が作る曲げモーメントだけが発生してるわけだから、ここまではこう P が作る曲げモーメントの分だけ進みます。どうしようかな。Q も書いとくか。Q はちょっとちっこいことにしとくか。半分ぐらいの大きさだとあれかな。だけ大きくしとくか。半分よりちょっとだけ大きくしといて、こんな風なのが Q が作る曲げモーメントっていうことにしとこうか。で、x イコール d 以降はですね、この Q が作るこの値ね、赤線でここで書いてる分がここに乗っかってきます。でこれ乗っかってきても、まあでも直線足す直線なので直線であることには変わりないです。直線足したからって放物線になるわけじゃないからね。だからまあ直線がこのままずっといきますよと。でまあこの x イコール c の時ですねの値を見てやります。 x イコール c の時4分の pl ですね。あそうか、ここの値も一応出しとこうか。ここの値からまず出そう。じゃあここの値なんですけれども、長さが2分の L 進んだら4分の PL になりますっていうのを D しか進まなかったことにする。ここが2分の L でここが D なので4分の PL にを2分の L 分の D してやると。でこれ、計算してやると2、まあ、これ2で割って2分のが残って、で L と L 消し合って、PD かな。なのでここの点の値に2分の PD になります。PD ですね。で、同様に こっちの方をやってみましょうか。こっちはですね、真ん中のこの C 点のここの値なんですけど、ここの値は、2分の L 進む間にですね、2分の L 進む間に4分の QL 上がるっていう直線上を、ここの長さなんですけど、2分の L マイナス D ですね、2分の L マイナス D だけ進むわけですから、4分の QL かける2分の L 分の2分の L マイナス D という計算になって、まあ、D を2分の L マイナス D に置き換えただけなので、そっか、4分の QL マイナス2分の QD というふうに見てやりましょう。これがどうしようかな。
点の名前をつけてやるか。ここに書けないんで、もう、じゃあ、A 点とします。ね、A 点の値ですよと。で、まあ、同様に考えてやって、まあ、どうせここ必要になるので、ここの値ですね。どうなるかっていうと、まあ、B 点にしようかな。B 点の値は、4分の PL かける、この式と同じ。で、ここの値は4分の QL かける2分の L 分の D ですね。2分の QD かけるから書いちゃうか。と、こういうふうに求まってますよと。で、これを順番に足していってやったらいいわけですね。すると、x イコール c の時の値は4分の pl 足す a 点4分の ql マイナス2分の qd なので丸2としとこうか。これね、丸1点目が1点目で次2点目なんで2点目の値なんだけど、4分の pl 足す4分の ql 引くマイナス QD と。これが第2点目の値ですね。で、次3点目。3点目はこの B なので4分の QL 足す B 点、これですね、4分の PL マイナス2分の PD だから、足してやると4分の PL 足すでこっち、マイナス2分の PD 足すこれで P と Q は、まあ、P の方が、大きいっていうふうに見なしてるので、丸2と丸3だったら、丸3の方がこれ大きく引いてるわけだから小さくなるわけだね。なので、丸2点よりも丸3点の方が、まあ、この図の雰囲気からすると下になります。でも、まあ、もちろん、なんだ、Q の方大きいとかっていうね、値が与えられたら、まあ、ここ逆転するんでね、まあ、今回図の雰囲気に合わせて書くだけですけど。が丸3点ですね。で、まあ、このままずっと来て、ここですが、x イコール l の時は、もう、p が作る曲げモーメント、c 点の曲げモーメントは0になります。が、まあ、こっちはね、q が作る方は2分の qd 残ってるので、ここにこう戻ってくると。戻ってくるのは、これ赤点線は q が作る曲げモーメントね。の線に戻ってきて、ここの値が2分の 9D。 で、まあ、それ以降は、Q が作る、曲げモーメント図に一致して、で0になるよという形なので、これがですね、点 C に発生する曲げモーメントの影響線のグラフということに、まあ、なります。まあ、でね、これ、まあ、よく出てくる、よく聞かれる問題っていう形で言えば、ここの値をね、一個一個求めて最大値求めなさいとか、まあ、あと具体的に P と Q の値が与えられててね、D もね、4分の L ですよとか、2分の L ですよとか、まあ、2分の L はないか。まあ、結構なんか具体的な値が与えられますよ。なんか5メートルですよとか
いうのが与えられて、まあ、この図をね、書きなさいっていうような問題はよく出るので、まあ、ぜひね、この問題、いろんなね、パターン自分で作ってみて、まあ、解けるようにしておいたら、置いてもらえたらというふうに思います。はい。じゃあ今日はね、ここまでにしましょう。ありがとうございました。